はい、こんにちは。株式会社フードキヨセです。本日もどうぞよろしくお願いします。本日ご紹介させていただくお車は、久しぶりにコミューターの仕様が納車準備できましたのでご紹介させていただきます。まずお色の方は、こちらの方も久しぶりに届いてきたベージュメタリックの方になりますね。特装色の方になりますので、ボディ色と同色で、バンパーも全部同色になっているパターンのやつですね。で、中身の仕様の方は常用登録の8人乗りの仕様になっておりますので、そちらの方をそしたらご説明させていただきます。よろしくお願いします。はい、そしたら EX8 のね、特徴としましては、中身をもともと14人乗りのコミューターをベースに内装施工を全部させていただいた状態で、スーパー GL の純正シートを2脚装着して8人乗りの状態にしてます。で、特徴としては跳ね上げのスライドレールを全部つけてあるんですけど、この2脚分をつけるにあたって前から後ろまで2メーターのロングスライドレールを装着している仕様になります。で、それによって純正でもともと固定されてたハイエースのシート自身も普通にこういう風にね、前から後ろまで全部スライドできるような形になってますね。これは前も後ろも両方とも動くような形になってます。あとはね、コミューター特有のね、やっぱり、ハイルーフになっているので、普通のワゴンとかナローに比べてもこう座っても全然もう屋根はもう手伸ばさないと届かないぐらいの居住空間はあるんで、広々とした乗用車ワゴンとしての活用はこちらの仕様だったら可能になるので、人気のある商品になりますね。あとまたこちらの方自身も純正のように折りたたみはできる形にはなってますので、ヘッドレスト外してもらった状態でこういう風に全部畳めるようにはなってあるので、で後ろの分も前にずらして畳んでっていう形はできますね。で、それすることによって後ろの荷室スペースが全部確保できるようにはなるんで、まあ、こういった形の状態で、もともとコミューターであればね、ここにも席がある状態のものも全部外した状態で、リアヒーターだけがどうしても真ん中にあるものを後ろまで移動させてつけているような状態になりますんで、あとはね、こちらのお客さん自身もバイクを乗せられるトランポとしてご利用いただくみたいな感じになってるそうなので、そちらの方はここに動かすことによって荷室は確保できるんで、バイクとかの十分積載も可能になると思うんで、一回全部ちょっとね、前に畳んだ状態のスタイルもお見せしたいと思うんで、ちょっとだけ待ってくださいね。でね、一応これが2列目とも全部折りたたんで、前に刺した状態、この状態で荷室の確保が約奥行きで 2m30 空いてる状態になるんで、まあ自転車、バイク、その他諸々工具とか乗しても全然十分積載ができる状態になってて、まあトランポに使われてることがあったんで、純正の対談フック、こちらの方をバンとかに使われてるやつの対談フックですね、こちらの方は全部入れてます。で、床面も全部フローリング施工してますので、バイクとか自転車乗しても床が染み込んだりとかっていうこともないように、全部フロア施工もしてある状態なので、重たい荷物乗せてもらっても沈むこともないですし、そちらの方自身もご安心ください。でね、最近ちょっとたまによくお問い合わせいただいてて、うちのスペアタイヤ外すところよくここについてありますよと言ってるんですけど、ちょっと分解してなかったので、これまあネジ外していただいて、でこちらの面をちょっと入れていただいたら、ここから純正のスペアタイヤのネジは見えるようになってますんで、で、スペアタイヤがフローリング施工しててもちゃんと外れるようにはしてるっていうのがこちらの方の状態になりますので、ご安心ください。あとはね、よくうちがね、コミューターベースで作ってるのに対してよくお問い合わせいただくんですけど、このクラスになってくると同じようにグランドキャビンっていうのが設定あるんですけど、どうしてもグランドキャビンの方で行くとガソリンしか設定がなかったりとかするので、まあ、コミューターを使って当社の場合はその14人のものを10人に変更していくっていう利点があるので、そちらの方をベースを使わせてもらってるんですけど、まあ、それだけじゃなくて、コミューターの方が基本的にグランドキャビンよりベース価格の車両がお安くなってます。
ディーゼルの方で言ったとしても、ガソリンよりも、安だったり、同じガソリン同士だとしてもグランドキャビンとコミューターのベースで、コミューターの方が40万ぐらい金額はお安い設定になってますので、その分カスタムに回したりいろんなものをつけていくって形にすれば、あのグランドキャビンと同等の室内空間内装等も全部ついてますので同じような仕様にすることは可能になりますね。あとは金額的にも安いんですけど、安いからといってパーツがなくなっていくんじゃなくて、基本的に言えばグランドキャビンにはないコミューターの場合でしたら、右側が通常であればグランドキャビンの場合は小窓が1個しかついてないんですけど、後ろにもつく形になって右側面に小窓が2枚つきます。まあ、こういった面の違いとかもあるんで、まあ、大きな車なのでね、空調とかそういったものの息抜きですねとかできるか形になるので、小窓が増えてるっていうのもこの大きいクラス にはなかなかちょっとありがたいパーツの一つになりますね。今回ちょっとね、あのこの車自身はガソリンで作らせていただいてるんですけど、ディーゼルが選べるっていうのはやっぱりこのスーパーロングのベースの車の中では強みの一つになってくるので、うちの場合はグランドキャビンベースで作るカスタムよりもコミューターが多いっていう理由の一つはそちらの方にもなりますね。でね、あとはもともと14人乗りの車っていう形があったもので、まあ、内装のパネル自身はそのまま使ってあるので、シートを全部外した時の状態になるとどうしてもこの辺の部分、こういったもののとこですねとかも、本来であればボルトがむき出しになったりとか鉄板がむき出しになったりするんですけど、ちゃんとあの当社がオリジナルで作ってるカバーであの全部隠してありますので、こちらの方も全部ねご安心して、あのよく言われるんですよね、外したところはむき出しのままですかとかも多いんですけど、ちゃんとこういったカバーであの隠してありますのでご安心ください。はい、そしたらね、中身の方は基準仕様の EQS5 の仕様で、外見はお客様のご要望で、現部さんの方の足回りを使わせてもらって 1.5 インチのローダウン、あとトーションバー とスタビライザーを追加という形で足回りも固めさせていただいてます。まあ、これぐらい落とした方がね、コミューターの場合は乗り心地が良くなったり安定性が出たりしますので、おすすめ のローダウン値になりますね。で、まあ、ホイール等は今回はねなしで、ちょっと純正 のパターンのままで行くんですけど、まあ、あのこのローダウンであれば、あの干渉等もなくそのまま車高もローダウンすれば純正タイヤのままであれば当たるっていうのも言われるんですけど、 1.5 でちゃんと足を固めてあるので、フェンダードア打ち干渉することもない状態で乗れますので、これもおすすめのパターンの足回りの作り方ですね。あとは、お客様ので今回追加で入ってるのは、もともとコミューター自身は、ヘッドライト自身もノーマルのハロゲンなんですけど、オプションで LED のヘッドライトも選択していただいて、あとは純正の同色マットガードですね。こちらも最近ちょっとね、昔なら結構外すパターンやったのが逆に選ばれて使われるパターンも多いパーツになってきてるので、こちらの方も純正のオプションで設定があるので、こういった同色のものでっていうのもありますね。あとは外見で言えば人気の、まあ、アベストさんのシーケンシャルウィンカーミラーカバーですね、こちらの方も付けさせてもらっている状態ですね。でナビは、パナソニックの10インチやったかな、大きなこういったね最近よくあるフローティング系のナビゲーションを装着させていただいている状態になりますね。まあね、こういった感じでね、あのカタログに載ってる仕様でカスタムコンプリートまではいかないんですけど、自分の用途に合わせた作り方っていうのも全然仕様としてはできますので、過去でいろんなカスタムの例もあったり、こういったパターンの例っていうのも全部全然あのスタッフに問いかけていただけましたら、お車の方は制作させていただきますので、お気軽にお問い合わせいただけたらと思いますので、そしたらね、今回はこういった形で、コミューター久しぶりにちょっとね入ってきたお車の状態のご説明させていただきました。今回ご視聴の方ありがとうございました。